憧れのシチュエーションや。お待たせしました。実にその通り。今日は4人でスキーに来ました。見てくださいよこれ。じゃーん、当選しちゃったんですよ。経験ないならむしろ行きましょう。きっと新しい発見とかありますし。じゃあぜひ。やったー。氷室くんってスキーとか滑れます？冬月さんにスキー教えてあげてくれません？よし、せっかくなんで夜はみんなでクリスマスパーティーしましょう。ちゃんと固定してるか確認したいんで、少し足を上げてもらっていいですか？なんてそんな大イベントが人生で来ようとは。ほんま、思わずシャレも言うてまうわ。いえ、全然得意なので。ではご指導よろしくお願いします。お手本見せますね。こうシャッと滑って。簡単ですよ。ではどうぞ。かわいすぎか。あの、すみません、シャがちょっと。